うん。うん。よいしょ。うん。じゃあやりますか。やりますか。やります。やります。よいしょ。うん。うん。うん。ああ。なんかね、イベント的なのがなんかね、やってるらしいんですけど。まあ、それは置いといて。まあ、普通のでいいや。うん。うん。なんかこの、キャラセレなんか、一番最後にできないんですかね。なんか、なんていうんですかね、この、誰も、レイスかパスファインダー使わなかったらどっちか使うっていうのをね、やりたいんですよ。うん。今回のチャンピオンを紹介します。僕を覚えといて。君を殺すことになるかもしれないパスファインダーだ。そう、なんか、うん。なんかこの、どうしても使いたいってわけじゃないけど、なんか、誰もなんかやらないんだったらね、やりたいな、みたいな。どうしよっか。だからちょっと。めっちゃいないこれ。どここれどこっすかこれ。家の形間違えた。なんか2%ぐらいいなかった、あれ。モザンピークやんけ。やべえやべえ死ぬ絶対無理でしょ。電車組どっか行ってくんないかな。これどれ当たらん当たんないわ。お、やりますね。あ、違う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 。あった。ちょっと待て、回復中だ。猫を行かせる。めんどくさいな、これ。何発か食らっちゃった。気をつけろ。グレネードだ。リロード中。いや、これめんどくさいな。どこにそこか。いやー、辛い。あ、パンダさんいらっしゃいませ。つら。なんかいるし、ちょっと、無理。いやー、さすがに辛い。痛い。やめて。やめてください。あ、晩ご飯も食べました。うん。全滅したこれ。あ、全滅した。うん。いやー、書店モザンピークで、いや、降りて、なんだっけ、クリプトやりに行った方がよかったかな。うん、うん、
いや、さすがにね、ちょっと、なんもなさすぎて辛かった。共に生き延びる。スモークを焚いて敵を多分2%ぐらいいたのかな、あれ。そう、こうやって誰も、まあ、そう、なんか使えるよっていう意味じゃなくて、誰もね、パスファインダーとかレースを使わなかったら使いたいんですよね。うん。今回のチャンピオンを紹介します。うん。ここに着地しよなんかどっちかいるとね、やっぱね、楽なんで、そういう感じでしたいんですけど。うんうん。なんかそういうのないのかな。誰も使わなかったら選びてえみたいな。被ってるから微妙なラインだな、これ。ないかな、右行くか。うん。うん。私は、あれですよ、ブラッドハウンドです。ブラッドハウンド。なんか、敵の位置が、なんかわかるおじさんです。おじさん、お姉さん。なんかね、どっちの性別かわかんないんですけど、これ。ハンマーポイント。うん。カラース、あ、そうそう、その人です、その人。うん。あ、平博さんいらっしゃいますね。こんばんは、こんばんは。久しぶりかね。もうエーペックスです。うん。なんかずーっとなんか 3D をコネコネしたから。外した。今の金でしょ。今の金じゃなかったら何なんですか。いいけど。うん。うん。バンガネキ、あ、なんも、あ、拾った。バンガネキなんもないじゃんと思ったら。うん。ここに敵がいる。えマジえほんまにほんまにいないじゃん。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 ビビったん。うん。うん。バラバラで草。どっちにしよう。そう、なんか敵がいたって言ってたんですけど、まあ実はいませんでしたみたいな。多分間違えたんでしょうね、ピンに。うん。あ、でも間違えたらね、消してほしいな。めっちゃ打ってるやん。めっちゃ打ってるやん。あれエヴァハチかなあれ。その距離から撃つ。その距離から撃つ。うん。お、強い。ちょっと、うん。バンガネキ、青アーマー着てほしいんですけど。マジ聞く？私、ライトがね、ちょっと少ないの。みんなライト使ってるから。みんなライトアーマー使ってるから。ちょっと辛いなぁ。うん。いるこれ。いなくない？どこ？バンガネキどこ？ここから上登れるんですよ、これ。待って。どこ？どこ？あ、下？あ、それか。あれ？
うん。うん。いやー、下にいたのか、これ。なるほどな。どこにいるかわかんなくて。うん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 。あー、まあ、よくある。よくあるっていうか、なんかもう、分かってるって思われてたのかもしれない。なんか私も敵の位置を分かってるって思われてたのかもしれない。ぶっちゃけどこか全然分からんかった。うん。戦う準備はできている。うん。それかいいヘッドセット使ってんのかもしれないですね。いいやつ使うと、結構足音とかがね、めっちゃ聞こえるらしくて、それで下にいるの分かってて、一瞬ピン刺したのかもしれない。うん。今回のチャンピオンを紹介します。私はそんなにね、今使ってない。ちょっとだけ高いイヤホンみたいな。あれなんですけど。うん。うん。没入する。いや、いるね。いるね。いるね。これ真下でいいの？真下でいいの？マジ？いや、少ないっすかこれ。隣でいいか。あー、かぶったー。さよなら。さよなら。敵確認。攻撃されてる。武器がいる。武器ナイス。武器ナイス。武器ナイス。ハドックか。うん。とりあえずね、武器がないんだ。武器がないんだ。まだ武器ないんだ。ちょっと待って、武器ないんすわ。まだ武器ない。まだ武器、まだ武器ない。ちょっと待って。もう、無理っすよ。武器ないんすって。武器ないんです。武器はやっとおった。やっとおったけどこれかい。やっとおったけどこれかい。うん。うん。あいつどこにいるんだあれ。動けない。ダウンした。あ、めっちゃいるじゃん。待って、きつい。いや、きついっす。あ、全然当たるんだけど。あ、こっちだ。それはずるい。それはずるい。それはずるい。うん。なんでそんなに持ってんすか。うん。いやー、逃げて欲しかった。マジで。マジに。いや、もう、パスファインダーだから逃げてよ。うん。その体力で、その体力でどうすんねん。うん。うん。ワンパンマンワンパンマンなんていました。うん。いやー、いや、逃げて。うん。うん。マコーラさんおはようございます。その挨拶流行ってるんですか。うん。どうしよう。結末は定められた。運命に身を委ねよう。ワクワクする。うん。今回のチャンピオンを紹介します。
いやー、やっ覚悟して君を倒しに行くよ。ぱね、初手狭いところでね、キャンプマスターだ。被ると辛いですね、やっぱ。完全にガチャになるから。どうしよっかな。もう、こいするのがいいと思う。君が人間なら了解。うんうんやることをおすすめするよ。こっちを探索しよいるね。まあ、いますね。なんかね、まあ、なんだかんだね、こう人気スポットだから。はーい。あっちに敵がいる。でどこ行くって言ってんの？じゃあ私ここ行こう。うん。うん。いや、この初手で、マジかぶったう。したが、ちょっと待って。ちょっと待ってほしい。ちょっと待ってな。ちょっと待ってな。行くから待って。行くか。なんか打ち合ってないあれ。ちょっと待って、私、合わないんだよな、でも。行くか。次のリングはかなり遠いよ。あれは仲間のバナーだ。回避しよう。あそこで打ち合ってんの？全然当たらんだけど。回避する。仲間のバナーを逃げるか、これ一回。逃げません？逃げません？こっちにいいものがあるかも。逃げません？ちょ、きついわ。ちょっときついわ。どうしよっかな、これ。ここリスポンビーコンあるこれ。あれ、ないないそう。あれここってリスポンビーコンなかったっけ？もう使われたこれ。あるじゃん。とりあえずちょっと行ってくるか。グラフを使うよ。いやまあね、リングもね、ちょっと遠いんで。どこ行ったあれ。見えねえ紫になったアルティメットスナイパいいとーストックを発見。そう、なんかね、最近こういうの結構多いんですよね、なんか。眩しくて見えないみたいな。なんかああいうのだったらね、別に。あ、てか、私、オルタネーター持ってくればよかった。ああいうんだったらね、別に。いいんだでしょ。チャージライフルを発見。ドフェアとこ乗ってる。を発見。そこまで遠くはないが、急いだ方がうん。ショットガンボルトを発見。レベル2。うん。ありがとう。うん。どういたしまして。僕もエネルギートリプルテイクを発見。ボディシールドを標発見。準ストックを発見。 2だ。レベル1だ。なんだかんだ揃ったの。これはちょっと武器がちょっとね、あれなんですけど、オルタネーターでもいいからないかな。オルタでもいいからないかな。グラップルを使うよ。うん。ありがとう。力に慣れて嬉しいよ。うん。注射器を発見。新しいキー。私のだ。喉が。マップを見ろ。どうしよっかな。なんか。あっと、オルタにしよう。どういたしまして。僕も君をカバンないんですよね、あと。こっちへ行こう。はーい。やってんな、これ。これなんかね、検問されたりするから。検問ってなんかこう狭いところでね。こっちへ行こう。フライで飛ぶ準備はいい？僕は OK だ。ケアパッケージ交換。
痛い痛いそれ痛いえこっち側ですかあれなんで行っちゃったのいやー辛くないなんかめっちゃ降ってきてるしうん一旦アンチ入って落ち着きません待って当たんなくてもいいからとりあえず撃つかとりあえずなんかね安全なところに下がってほしいなまあやり合ってもねちょっとあ、イーメさんおはようございます。本家おはようございます。命中率いや、見えてないんですよ、そもそもあの距離私見えてないから。でもなんかとりあえず、撃たれてる人から、フェイトがね、それるようにと思って、とりあえず撃ってるだけなの。うん。注射器を発見。ごめん。やっとカバーったやっとカバーもうそろそろ行ってもいいかなそろそろアンチに押されてくるんじゃないはーい。見えないどこだキーアーマーあれまずいな。お、やりますね。ありますね。あとどこだお、いないか。なんかあっちにいるとか言ってたのどうしたのお、やりますね。私頭つけてなかった。サイトだけもらっていいやる全然当たれんかった。ブラウラーか。やーばちな。死ぬ。ちょっと待って。やべやばつらい自分にあれやってあれやってありがとうそうこれね新要素っていうか追加されたんですよ最近そうありがて待って回復時間がないバッテリーなかったいやー頑張ったんですけどお自分力金立てじゃんこれはワンチャンあるぞないやめていやー辛いこっちいるな頑張れあれまだ待ってたんだこの人めちゃ撃つねあれなんだフラットラインかこれみんな死ぬくねこれなんなら敵も死ぬんじゃないこれなんなら敵も死ぬんじゃないこれいやー辛いなあれは死んだ
まあでもね、取れるかなこれ取ってから。いや、きついな、さすがに。取ってくれる一応。え金太で、蘇生してた、まさかの。いや、でもなんだっけ、ブラハネキがね、これ、キーアーマーなんで、キーアーマーだからね、まだワンチャンある。まだワンチャンある。まだワンチャンある。回復全部拾えば、多分いける。いけないかなこの距離無理か。この距離無理か。さすがのキーアーマーで無理か。早っそう、キーアーマーはね、回復がね、アホみたいに早いんですよ。いや、ワンチャンあるぞ、これ。キーアーマーならいける。そう、ジップを取って、ジャンプタワーみたいな感じでね、繋いでいけば。多分回復あるでしょ。あんだけ、もう一回降りて、あんだけね、そう、あんだけあったからね。すげえすげえな、キーアーマー。どこに来るそこか。そこやってんのか。どうだろうね、これ。火力発電所の奥かな、まあ。そこはちょっと無理やな、でも。そこ無理じゃね火力発電所の奥なんがいいと思うんですけど。そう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 。うん。ただこの、ビーコン運んでもらってる人はね、ピンさせないんで。うん。うん。なんか捨てた。一応持っといてほしいな、なんか。いらんもんでもいいから。持っといてもらえると。後でもらえるから。いや、金曜は強いな。てか、頭もつけてんじゃん、この人。やりますね。そこあるのか。そこもありだな、でも。確かに。そこもありですね。うん。時間がね、ちょっと苦しいけど。開けられてんのか、でも。多分火力発電所来た人が、ついでに、みたいな感じで。そう、ちょっときついかな。いや、でも、あと4パあと4パか。ちょっと、ワンチャン来られそうで怖いですね。うん。とりあえずいないかな。まあ、あそこの奥のね、とこ行っても、パッと行くしかないな、これ。デバージョンか。待って。時間あるか、これ。うん。モザンビークだ30秒か。いや、なんか武器はね、これ、RQQ は強いんですけど。RQQ は強いんだが、弾がない。うん。おーしゃじゃじゃ。おしゃしゃじゃじゃじゃ。あれわし間違えてる時まあいいや。プラレ渡したかったな。うん。ヘルメット。モザンピーク。モザンピークはちょっと。はちょっと待って。遠距離からやられたのか。なるほどな。どこそっちね。断層したのか。冷たいな。うん。やったらで、登って、で私がこうね、ちょっかい出してる間に、
あれしてもらえれば。了解。あっち行ったかな、多分。敵だ。うん。広いね。マジちょっと待って。敵がダウン。ん少しシールドをリチャージ。どこどこ金ハマ強っ。気をつけろ。グレネードだ。うん。傷を手当てしている。ちょっとなー、あれが。中だ。敵の命を奪った。最近ここで。勝利行こされるこれ。いやー、怖い怖い。怖い。あー、許されるか、許される。ちょっと待って。う。注意喚起をマーク中。待って。部隊全員次のリングに入って。あー、痛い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 。そんな気はした。少しシールドをリチャージする。うん。行くぞ。あー、怖っ。治療中だ。救急あるからね。行こう。おーいっす。了解。こっちへ行ってみよう。オーケー。強いここ。出身がなんかいる。気を与えたもん。ここダメなの。ここダメなの。ここダメなの。家の上かな。こっちにいいものがあるかも。なるほどね。やっとこうと。敵と交戦中。めっちゃいるじゃん。ちょ、待って。よーし、一人だけだと思って。痛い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 。リロード中だ。シールドリチャージ進行中。痛い痛い痛い。いや、回復なくなっちゃった。一人だけだと思ってたの。攻撃されている。やばくない大丈夫。敵をダウン。てかそこ、なんかダメって言われてなかった。俺とお前だけだった。いけるぞ。待って、これ戻れなくねあの人。あの人戻れなくなんかいるし、こっちも。待って。待って。やば。やば。許してください許し、いやいやなんで風呂入っちゃったんだ、あそこ。光行かないでほしかったな。いやなんで行っちゃったんだ。なんで行っちゃったんだ。いや、なんか変な隙間。あそこね、なぜかね、エリア外っていうか、ずっといたらね、多分死ぬんですよ、あそこ。安全地帯とかじゃなくて、なんかリングに戻れみたいなのがね、出てきてね、死んじゃう場所なんですよね。いやなんで行ったなんで行ったんだあれですかね、でも、私となんだっけ、ジブラルタルのアイテムがね、あんまなかったから、どうしても取りたかったみたいな感じだったんですかね。今回のチャンピオンです。私は何も怖くない。あなたも同じことが言える。俺の部隊がお前たちを殲滅してやる。そうそう、なんかこの、最初のね、ジャンプでなんか乗れる、この辺の高いとことかも。クロニク男
黒あ、これ女です、こいつ。こいつ女です。一応女ですよ。私こっちこう。あ、乗れんかった。一応女です、これ。バンガロールはね、女の子って言いたくないな、でも。あんまり女の子ってまあ、発見。子ではないけど。そうだアイアンサイトよりはいいわね。ボディシールドを発見。レベル2よ。ラウンド1。リングのカウントダウンが始動。拡張ライトマガジンを発見。ピースキーパーを発見。ショットガンボルトを発見。レベル2だ。報告。ファーストキル。ファーストキル。犠牲者はハボックライフルを発見。私たちじゃない。なんて読むんでしょう、それ。読めなくて。何を呼ぶ名前ですかバンガロールです。バンガロール。フラットラインを発見。ヘビーアモを発見。バンガロール。カーゴボットハボックライを倒したわ。フルを発見。バンガロールです。これ敵いたのかななんかいなさそうだったけど。発見。めっちゃあるやん。ポップアップを発見。あんまめっちゃあるやん。マガジンを発アンビルか。もらおうか見。な。私のよ。弾薬兵、いや、そういうことですか。スモークグレネードをね、飛ばします、こいつ。スモークグレネードってなんか、目隠しというか、なんていうか、助かる。喜んで。スモークと、あとは空からミサイルをね、降らせることができます。そんな感じです。ピースキーパーを発見。ホップアップは拡散を狭めてくれる。リング閉鎖まで。そう、煙幕。そう、それですよ。なんかちゃんとしたワードが出てこなかった。そう、煙幕です、煙幕。バレル。拡張ライトマガジンを発見。レベル1だ。残り45秒。リングは遠くない。バックパックを発見。レベル2よ。ウィングを発見。強いけど NM 被ってんのか。被ってんのか、これ。残り30秒。せっかくだけどな。変えようかな。チャンピオンが撃破されました。医療キットを発見。チャンピオンが倒された。あまり強くなかったのか。さっきから蚊が飛んでてすごい邪魔なんです。変えようかな。変えようじゃん。しょうがないね。ホップアップ。ハボックライフルを発見。これは使えそうね。エネルギーアモを発見。そう、エネルギー弾はね、結構、ゴリゴリ減ってっから、みんな持ってるとね、なかなかちょっと、なんか、弾が回らなくてって回らないことがね、多いから。ありがとう。どういたしまして。なんかめっちゃピースキーパー落ちてますね。ピースキーパーっていうのは、なんか、こっちへ行く。ケアパッケージ輸送。了解。まあ割と強めのね、透過ショットガンなんですけど、みんなもあるじゃん。エネルギーアモを発見。セレクトか。コースを発見。セレクトファイア。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2だ。確定しました。何持ってんの新しこれいらないのリーダーよ。見かけたら伝えて。注射器気にしないで。拡張ライトマガジンを発見。スナイパーストックを発見。レベル2だ。そんなもんかなやばい、さっきの、
さっきのパスファインダーの気分で、今スモーク打ちそうになった。ね。割とよくある。2倍か。スコープを発見。うん。近距離用だ。これは使える。うん。R99 欲しいな。R99。しないで。R99 的なやつが欲しい。ラットラインか。R99 だな。スカウトでもいいか。スカウトにするか。スカウトにして、こうか。うん。ヘルメットを発見。レベル2よ。あそこは正直でもね、アンビルレシーバーがついてるから、アンビルレシーバーっていうこの、今つけてる、このね、カービンっていう、背後に気をつけ。 R301 カービンっていうね、武器のなんかアタッチメントなんですけど、なんだろう。なんか、単発撃ちのね、ダメージが上がるみたいな武器なんですけど、武器っていうかアタッチメントかな。アタッチメントがあって、それがあるからね、了解。ちょっと待つか。パスファさん来てないから。パスファ来てないから、ちょっと待つか。ちょっと待ちたい。敵発見。この家なんか強そうで強くないな、これ。なんか、まっすぐ車線通ってるからあんま乗ってる意味がないのよ。やらない感じ。そこでやるのかな。この家、なんかいた。敵を発見。了解。この家乗りたいな。敵を発見。敵を発見。今そこいなかった。残り1分。リングはあ崩壊。こっちもいんのか。敵が近くにいるよ。うん。敵への攻撃を開始する。新しいキルリーダーには気をつけて。リングは近い。なんか頭がいリロード中。スカウト強っ。この武器ね、ほんと頭おかしいから。あと10メートルでリングの中よ。残りはそっち30秒。いやー、正直ね、完結戦のこっちに行きたい、個人的には。もう、時間がないからね。見えないですか？全然当たらないんだけど。爆撃来てた？全然見てなかったね。痛い。ウルト打った方が良かったかな。爆撃いつ来てたこれ。どこにいる？あそこか。撃ってる。投射開始。ガンガン撃つわよ。ケアパッケージ交換。僕の大好物。なんすかそれ。応急処置を行うわ。ちょっと待って。あそこ？一人か。リロード。見つかった。脱出する。スモークを使う。心配しない。私に任せて。シナプスの活動が再開したわ。ありがとう。シールド、グレネードが来る。こっちにジップなかったっけ？マジ？アークスターを投げる。アークスターを投げた。切ってるし。なんで行っちゃったんだ。
どうしようかな。こっちから上がるか。こっちに移動しましょう。こっちから上がんないっすか。あ、そっち行くそっち行くちょっと待って。うん。いやー、ダメだった。あ、でも時間意外とないな、これ。これ待たれてないぞと。一旦回復しよう。いやー、ですよね。ですよね。よし、的になるだけじゃね。そりゃな。そりゃな。ワットソンなんで下行ったんだろう、あれ。なんかね、知らない間に、なんか知らない間に下に降りて、知らない間に死んでた。あれいやあれは辛いな、さすがに。なんだろう、相手がなんか一人だと思ってなんか降りたのかな。実力には自信があるわ。訓練の成果を確かめる時が来た。今回のチャンピオンです。うん。今回私がジャンプマスターよ。どうしよっかな。まあ、たまにはジャンプマスターやりますか。この場所いい予感が。うん。了解。わかった。行くわよ。準備して。私を見て。敵いんのかなこれ。いるなめっちゃいるわ。ちょっと待って、こっち行くわ。こっち行こう。いるわ、でも。これ、ここでいるわ。ちょっと待って。やばめっちゃいるわ。武器ないし。あ、これやっちまったな多分。敵の姿を確認。ちょっと待って。なんも拾えんかった。やば、こっちもいるわ。ちょっと待って。やばあ、これまずいっす。ちょっと待って。ちょっと待って。いやー、まずい。武器、私もない。武器がいる。逃げるか、これ。行きませんこっちにいいものがある。行きません逃げれないかな、あの人。いや、でも、青い人ね、バンガロールだから。あ武器がね、ないんすわ。武器がない。武器ない。私、後ろ入って、武器がないんだ。武器がいる。おやべえいやー、無理敵を確認した。めっちゃついてきないこれ。やべ、マジなんもできないね。武器がない。あ、武器あった。武器これ武器。うん。うん。やった武器あった。いや、ほんとすいませんって。あんな被ると思わなくて。減ってるけど、まあいいや。注射器を発見。うん。うん。いやー。一応生きてるな。あそこは、漁られてない。
でいいよね。うん。了解。いや、あんだけ武器ないって言ってなんか生き延びたのすごい久しぶりなんですけど。まあ、多分ね、私を追いかけてる人をなんかね、やってくれたんですよね。いい感じに。でもロックにするか。ボディシールドを発見。レベル1だ。持ってなければ使って。ポップアップをライトオムを発見。うん。あ、そっか。よし、これは使う。うん。フラウラースコープを発見。スナイパー用。マジ減ってた。そうか。うん。スコープを発見。スナイパー用だ。バックパックある。バックパックあるけど私もないんだ。私もないから拾わして。うん。今のは取り消して。どうしよっかな、これ。完結戦のは行くか。こっちよ。出ません。リングの中ね。了解。スコープを発見。セレクトファイヤーだ。バックパックを発見。レベル1。敵発見。あ、マジ了解よ。逃げません。どういたしまして。見つかった。脱出する。うん。トンネルを通るのよ。こっち回る気かな。カーゴボットを倒したわ。ポータルを設置したわ。こっちよ。ケアパッケージ。うん。パッケージ交換。いいものが積んであるわ。見つかった。えあ、撃たれたのびっくりした。あいつ逃げられたのちょっと。援護する。援護するかって言って見ないわ。援護したいけど見えなかった。うん。いやー、怖っ。やっぱ早めに行かなきゃいかんの。うん。さすがに追っては来ないと思うんですけど。うん。リボーションを発見。エネルギーアモを消費して標的を排除する。今のは忘れて。うん。新しいキルリーダーよ。見かけたらあ、マジじゃあもらおう。じゃあもらおう。バレルスタビライザーを発見。レベル2。うん。デボーションじゃん。デボーションじゃん。いや、ハボックにするか。ハボックにしよう。ハボックハボック。ありがとう。あれあ、なんか間違えてる私。ちょっと武器間違えてる。こうか。あ、なんでヘビーアーモー対応してないんだろうと思ってる。バレルチョーク。うん。うん。うん。ポップアップを発見。ターボチャージャー。どんだけあるんどんだけあるんそれ。うん。うん。いやー、でもやっぱ、あれがないの。どうしよっかな。よし、これは使え。うん。新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーよ。見かけたら伝えて。うん。助かる。大丈夫。うん。さあ行くわよ。うん。そうか、角間がなくなったんか。ハボックってかエネルギー武器がね、全部拡張マガジンなくなったんですよね、そういえば。なるほどな。うん。誕生日プレゼントを取りに来な。うん。
張ヘビーマガジンを発見。レベル3だ。持てる弾薬が増える。うん。スコープをそう、エ発見。ネルギーマガジンも強いね。エネルギーマガジン私のよ。エネルギーフォーク。そう、エネルギーの玉がね、いっぱいあるとね、嬉しいね。うん。いやー、でもディボーションの方が良かったかな、これ。うん。マイナス 2？ マイナス 2？ レベル2よ。お、強い。新しいなんかめっちゃなんかもらってばっかだね。ありがとう。もらってばっかなんですけど。いやー、エネアも持ちたい。正直持ちたい。正直持ちたい。うんうん。うーん。医療キットを発見。あっちに標的だ。ここに敵がいる。えあ、飛んできた。全員リングの中だ。うん。ケアパッケージ接近中。中には歌ってポータル奥を。うん。下がれるかな、あの人。無理っすか？ポータル展開。うん。うん。蘇生してくれない？蘇生してくれ。じゃあ、うん。いや、当たりました。うん。助かる。シールドをリチャージしてるところよ。うん。手当てをしているわ。いや、レースね、やっぱこういうあれができるのもね、強いんですよね。大丈夫かな？うん。テルミットを投げる。後ろがちょっと怖いな、でも。うん。これ、回ってこられそうだな。すでにリング。あ投げる。撃ってるわ。あ、どこにあった？蚊が邪魔。うん。テルミットを投げる。あなた敵に狙われてる。うん。どこ行った？あ、マジ？一回下がるか、じゃあ。うん。攻撃を受けてる。うん。ここ微妙だな。いやー、見たい。ディボーションかい。ディボーションかい。それ辛い。いやー、辛いかな、あれは。うん。いやー。うん。頑張ったんですけども。うん。いや、なんか思ったより近く来てましたね、しかし。うん。うん。二人いたか。二人いたか。でもなんか、まあなんかこっちハボックのね、ターボチャージャーっていう、まあ結構ね、強いやつだったから、もう押し切れるかなと思ったら、もう一人に横からガリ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 って。いやー、溶けた。うん。うん。うん。ああ、まあでも、まあ頑張った。頑張った。うん。あ、どうぞどうぞ、夜市。そんなの、あ、あれかな、買い物的な感じですか？どうぞ、行ってらっしゃいます。
うんうんあ、バイバーイ。また。うん。なるほど。戦略うん。勝利をつかめるわ。頑張れよ。うん。弟子についてきたら強くうん。うん。あ、夕食のこと夜市って言うんだ。夜市っていうかって言うっていうか、そうやって書くんですね。なるほどね。うん。今回のチャンピオンです。かかってきなさい。動かなければ死ぬだけ。今回は私がジャンプマスター。なんか回ってきたんですけど。なんか回ってきたんですけど。どうしよっかな。うん。やっぱね、こっちの3件固まってるところがね、なんかね、動きやすくていいかなっていつも思うんですけど。こっち行く。こっちを探索しましょう。うん。めっちゃ弾き飛ばされた。うん。そういえばショットガンボルトってなんか、どういうあれなんですかね、なんか部品っていうか、あれなんですかね。まだまだあげるぞ。なんかショットガンをジャッコンってやる、あの部分なのかな。ボディシールドを発見。レベル1。ジャッコンってやるあそこわかりますジャッコンってやるやつ。ジャッコンってやるところ。これいらないの使っちゃう。うん。ボディシールドを発見。レベル1。俺の言葉を忘れてくれ。ショットガンボルトを発見。レベル2ね。うん。やっぱカバンがないとね、何もできないな。エネルギーアモを発見。いらない。なんでもない。うん。エネルギー誰もいなかった。とりあえず、チャージライフルを発見。どうしよっかな。ロングボーンすっか。ロングボーン。何が飛んだアタッチメント。あ、これか。ストックを発見。レベル1ね。うん。ウィングマンを発見。この辺りでアイテムを探してみる。うん。どこあ、そっちか。そっちあれ私イヤホン逆にしてる合ってる。うん。今なんか正面からね、聞こえた気がしたんですけど。全然違ったわ。うん。うん。ありがとう。いいんだよ。うん。いやー。なんかパッとしないな、でも持ち物。シールドを発見。ロングボー DMR を発見。あ、もらおう。これは私の。うん。うん。たまないからな。フラライズか。R301 を発見。カーゴボットを撃破。陣形が降りた。全員リングの中。ポップアップを発見。保管庫の鍵を手に入れた。おー。
ライトアームを発見。他の子どこがあんだろう。こっちを探索しようん。オーケー。うん。うん。う。超えたぜ。気をつけろ。新たなキルリーダーだ。どうしようかな。私なんかロングボウあるけど、ケアパッケージ。スコープがないんだよな。あっちに敵よ。なんか今いなかった？飛んでたよな、今。了解。今なんか飛んでたんですよ。大丈夫？大丈夫これ。大丈夫かな？うん。うん。誰かがここを通ったようだ。なるほどな。うん。探索しよう。間欠点を発見。うん。これどこ飛んでったんだろうな。ここを通ったああ、そういう感じか。これ開けられてないワンちゃん。そっち向かってるってことはさ、開けられてないこれ。蚊がほんまに。蚊がめっちゃ邪魔なんですけど。誰かがここを通ったようだ。了解。あっちに敵がいる。マジちょっと待たない？ちょっと待ちません？ちょっと待ちません開けるの。神々の恵み。保管庫を開けた。うん。うわーなんかいっぱいある。いっぱいある。いっ助かる。ぱいある。角間がないかな角間が。ターボチャージャーか。うんうん。うんなんかね、武器がね、微妙なんだよな、これ。自分が私たち自然の力を召喚。スナイパーだけど、あれないし、どこ見えないのね。いやー、あれまずいかな。敵確認。うんうん。フラググレネードを投げた。フラググレネードを投げた。うん。誰かいるぞ。チキンを売りに来たわけじゃなさそうだ。テルミットグレネードを投げる。なんかやり合ってないこれ。撃たれている？あ、痛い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 行動中よ。リロード中だ。痛い。違うねん。いやー、きつい。私たちだけに。いや、切ってるし。アークスター、行くぞ。マジどっからやられたそれ。あそこ？出てる。ちょっと待ってね。あ、マジやられたマジ切ってるし。ちょ。回復中。でも警戒してる。いやー、バレてるやん。許して。もう。あー。うん。さて、どうしたもんか。チラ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 うん。よし、次のリングに入った。うん。
投げる。フラグを投げる。あ、ここじゃなかった。いやー、無理。無理。うん。さっきから蚊がめっちゃ飛んでるんですけど。どこ行った私がなんかね、電撃ラケットをね、出すとどっか行くんですよ、あの蚊。うん。科学は人に詫びない。私もそうだ。あなたが必要なものは全て持っている。面白くなりそうだ。今回のチャンピオンを紹介します。ここいい着地点になりそう。光の元へ向かいなさい。オッケー。やるべきことをやるだけだ。呼吸器系があるなら息を止めた方がいい。うん。うん。これいけるのこれ。あ、でも早いわ。そうなんだ。めっちゃ早い。すごっ。早いのかなこれ。届かんやんけー。届かんやんけ。でもリジョナルここいるでしょ、多分。アイテムを探索する。ここで何かを見つけられるはずだ。敵の姿を確認。いやーもう無理じゃないこれ。下行かない下。よし。もしここです。あちらへ向かうわ。ここ見てくれちょっと。いや、無理でしょ。無理でしょ。動画で無理でしょ。ちょっとここで探そう。いやー、さすがに無理がありません。さすがに無理がありませんこと。さすがに無理があります。攻撃されている。リロード中だ。委託しないから頑張って。ありがとう。残りは私たちだけ。仲間のバナーよ、手に入れましょう。ここに敵がいる。いやー、盛大に外した。いや、無理だって。いやー。あなたはただの訓練の。マジ、なんでここ登ろうと思ったんだろう。いや、足も逃げればよかったの。ああ、そうそう、とどめのね、あれ、
いやー、逃げればよかった。逃げればよかった。うん。いや、でもなんかいらんもん出てる。うん。あのタイミングで、後から入っていこうっていう、あれがすごい。だって、敵先に入ってるの。やめとこうって。やめとこうって。さっきで無理だ。うん。さて一仕事ね。うん。いつでも行けるわ。これ使う？どうしよっかな。うん。配置コンデンサーをチャージ。今回のチャンピオンです。うん。思いとどまらなければ身を滅ぼすわよ。私がジャンプマスターよ。光栄ね。うん。今回はなんかね、もういつもね、同じとこしか行かないから。かといってね、自分から激戦区刺すのもね、なんかあれだから。ここにどこ？あそこね。行くわよ。うん準備して。うん。敵を発見。いるねー。いるねー。ボディシールドを経験。レベル発生。ファーストキル。こっち刺すとじゃなくてよかっ刺せない。うん。フェンスを置いた。うん。回路が完成。次のリングまで距離がある。うん。いっか。うん。なんかアイテムの量がパッとしないね。敵を確認した。はーい。了解。敵よ、あっち。新しいキルリーダー当たんないわ、この。うん。こっちに近寄らせないようにしないと。あっち詰めるか。シールドをリチャージしてるところよ。リロード中よ。リロード中よ。うん。うん。これはいけるんじゃない？リロード中よ。おお光を仕留めた。びっくりした。降ってきた。うん。弾ないんすけど。弾ないんすけど。弾残り1分でリないんですけど。弾ないんですけど。ミナライトホップアップがいる。そうでもないの。シールドをうリチャージしてるところよ。ん。リングまで遠い。残り45秒。これがいる。うん。ぼちぼち遠いな、でも。ぼちぼち遠いな。ホップアップがいる。セレクトドタ。ああ、なるほどね。うん、
それかあれ、ハボック持ってるってこと？あー、ライト。うん。喜んで。うん。ヘビーアモ発見。エネルギーアモを発見。 R3 ヘビーアモ発見。まあ、多分、それかあの人、プラウラーとハボックもしかして。作ったの。何持ってんだろう。うん。やっぱね、この、武器までね、見たいんですよね、なんか。ありがとう。うん。なんだっけ。この、うん。なんていうんですか、この、弾のね、種類が見れるんですよ、ここで。弾の種類が見れるんですけど、何持ってるかまではね、わかんないからね。乗れない。乗れない。拡張ヘビーマガジン。エネルギーアモ発見。ピースキーパーを発見。開けられてんね。開けられてんね。拡張ライトマガジンを発見。おレベル3ね。これは使える。ここ登れるこれ。なんかね、登れないんかい。登れない。もうなんか登れるところと、そうじゃないところに、メルシー。あれがわかんないんですよね。どういなんか、たしまして。わかんないっていうか、わかりづらいっていうか。拡張ヘビーマガジン。スコープを発見。スナイパー。48はいらないかな。私が今持ってるこの武器。この武器がね、一応スナイパーなんですけど、バッツでしょうね。ちょっと待ってくれ。チャーライオールな、相手。どこでやってんのそれ。せめてピン刺して。せめてピン刺して。どこでやってるんですか。新しい部隊が来てるよ。シールドをリチャージ中。あ、いたわ。びっくりした。あ、ここまずいの。ここやりづらい。下がろう。一回下がりません？きつくないそこ。やりづらいんだけど。全然当たらんだけど。ちょっと待って。攻撃された。フェンスを展開。いやー、辛かった。全然当たらんかった、今。ボディシールドを発見。レベル3だ。いやー、なんかね、なんかジブラルタルがね、なんかどっかから撃ってる感じがしたんですけど。あんな塀の上にいると思わんかった。俺は必要な時だけ人を信用する。それでいいんだ。すごいからですね、これ。こっちも大概だけど。
このもう柄っていうレベルじゃないけど。あ、これなんか真ん中にアイスクリームの絵があるんですね。なんかアイスクリーム溶けてたけど。そのビジュアルでアイスクリーム溶けるのはなかなかないと思いますけど。うん。うん。今回のチャンピオンを紹介します。うん。ここあっちに列車が見える。あ、ラサールさんいらっしゃいませ。こんばんは、こんばんは。さあ行こう。うん。楽しい長距離落下だ。うん。うん。エーペックス。かぶってるな、これ。かぶってないこれ。敵を発見。多分かぶってるな、これ。この辺この辺これどこで撃っちゃってんの？報告。ファーストキル発生。リボーションを発リングマンを発見。ここに敵がいる。ラウンド1。リングのカウントダウンが始動。よかった。もうリングの中だ。テルミットグレネードを投げる。どこ？どこ？上？どこにいんのこれ？待ってくれ。回復中だ。フェンス設置中。誰かがここを通ったら分かるようになっている。フェンスを配置。うん。撃破。チャンピオン脱落。どこにいんの？ハボックを発見。ポップアップを発見。ショットガンボルトを発見。うんレベル2よ。敵いなくない？これ逃げた？逃げた？私アーマーないからね。アクスタを投げた。どこに投げた？向こうにいるのね。向こうにいるのね。なるほどな。を投げる。私アーマーないんですよね。敵がいるぞ。アーマーないんですよね、でも。全てを見通してみせる。ヘビーリボンを発見。あっちか。おー、すごい見える見える。誰かが俺のドローンを壊されてるよ。うん。なんで言ってないなんか。待って。ちょっと待って。シールドをリチャージ待って待って。攻撃を食らってる。シールドリチャージ中。リロード中よ。うん。敵を倒した。違う敵をダウンさせた。攻撃を食らってる。うん。敵を確認した。敵が一人こっちにいる。フェンスで遊びましょう。フェンスでうん。助けてあげる。あれ、味方だか今のグレ。当たるんかい、そこ。そこ当たるんかい。こちら行くぞ。なるほどな。気をつけろ。いつも援護できるわけじゃないぞ。まあ関係ないけど。シナプスの活動が再開したわ。アーマーないんですよね。アーマー。新しいキルリーダーアーマーと回復がない。つけろ。リロード中よ。あっ部隊は全滅。ぶな。回復もらっていい？回復がみんなないな、多分。シールドをリチャージ中だ。傷を手当てしている。うん。いやー。いや、なんとかなりました。あ、EMP あれ自分でやったのかもしかして。敵が来づらいようにみたいな。待って会いたいちょっと待っ
やべえ。びっくりした。そっちか。二人いるな。やーべえ。やーべえ。いや、目を増やす場合じゃない。目を増やしてる場合じゃない。うん。いやー、これきついな、さすがに。あ、まだいける。あ、いったいった。あー、寒いのよ。いやー、ビビった。近くにいるよ。マジでビビった。今ね、どっちから撃たれたか一瞬わかんなくて、なんか。適当に移動したらもう一回食らっちゃった。あ、そっか、わし体力、あれか、回復しきってなかったから。あ、なんか一瞬で死んだなと思って、頭でも入ったんかと思ったら。あ、そういうことね。なるほどな。いやー、溶かされたな。ヘムロックね、ヘムロックなんだかんだね、ポーンってこの3連バースト、3点バースト。さあ仕事よ。割とね、怖いんですよね。やっちまったな。やっちまったな、完全に。あ、ディボーションあるじゃん。刺しとこうと思ったら、これですわ。これですわ。これですわ。僕に心臓があったらドキドキしてるって言いたい気分だ。どれにしようかな。あそこはどうだ。分かったわ。この瞬間がたまらない。いるね。いるね。あっちに行ってみる。どの辺どこあ、その辺ね。もう下行こうかな。かぶるかなこれ。かぶってる。ダメだ、これ。かぶってる。そっち行くの待ってよ。待ってよ。最初の脱落者の誕生だ。フェンスを立てる。フェンスを設置するわ。ラウンド1。誰かがここを通ったら分かるようになっている。リングの中。早く行くぜ。シュラッフルをしよう。ここの方がいいな。立てる。味方いないからな。正直逃げたい。やべえ許して逃げるよ。開始。いやー、辛い。助けて。最高の時間だ。あーまーなかったからな。あーまーなかったし。門待ち外したし。もう何もいいことなかった。トリ来れるかなこれ。確定しました。いるね。おほほほデコイが。ガチ恋距離だ。ミラージュガチ恋距離だ。
いやー、そこで外したのがもう痛かった。初手ヘムロック。初手ヘムロック。うん。まあ、なんかぼちぼち生き残ったら、これで終わりにしましょう。無出力っていうすぐ死んだらね、もう一回とか、そんな感じで。飛びたいか相棒、飛ぼうぜ。うん。準備を出撃するわ。今回のチャンピオンです。恐れなさい。アジャイ様のお出ましよ。なんか音おかしくない？めっちゃうるさいんだけど、これ。めっちゃうるさいんだけど、これ。なんかカメラの位置がおかしいのか、これ。めちゃくちゃうるさかったんだけど、今。何が音ってか届かんくないそれ。届かんくないあ、エピセンか。あ、届くわ。なんか奥のね、この辺に刺してる意味なんですよね。うん。まあ、いるわ。あそこに誰かいるぞ。いるやん。いやー、右側からちょっと行くか。こっちもね、確かなんか箱が。ここに敵ボがいる。ディシールドレベル1だ。相手も同じこと考えてた。いやー、辛いなー、さすがに。ゲームの始まりだ。武器がいる。うん。オルタネーターを発見。二連通信で扱いやすい武器を自動する。使った。使えるけど、これ取りいける私。ハボックあんじゃん。おー何あれクレバーロングボウ今の。クレバーじゃないちょっと待って、おかしくないリロード中だ。えレース開始。いったーいロングボウか。攻撃された。回路が完成。ロングボウか。チャージ中。ちょっと待って。アーマー着てこよう。なんかこっちもいる。すぐ近くに敵が。こっちもいる。シールドをリチャージ中。リロード中だ。どこリロード中。キル確認。痛い張ってないで逃げるなかっ最後の一人だ、アミ。た。うん。新しいキルリーダーがアクティブだね。報告、次のチャンピオン。さあ、起き上がってくれ。ほらほらほら。あー。普通に撃てばよかった。回路がちょっと難しいこと考えすぎた。救急あるじゃん。あ、6倍スコープ拾ってたんね。なるほどな。エネルギーもらうか。ボディシールドを発見。レベル2だ。これは使える。回復がいる。回復ないわ。回復ないよ。うん。注射器を発見。あー、すいません。のもの。医療キットをすいません。大丈夫さ。うん。傷を手当てしている。ヘルメットを発見。うん。ヘッドショットに気をつけて。フェンス。相手が一人だったらやってもよかったかも。ハボックを発見。うん。6倍スコープ持ってっか。どこだっけうん。うん。スピットファイアを発見。こっちに人がいる。紫だった。
6倍見づらいわ。どこ行った？あった。よし。うん。リング内有利な位置ね。フラットヘビーアモを発見。うん。フラウダー SMG を発見。あっちの方にサプライボックスだ。うん。ウィうん。いやー。うん。お、ここ誰も来てないもしかして。やったね。やったね。これは美味しいのだよ。珍しいですね。あ、フェンスは張らなくてもいいか。ボディシールドを発見。レベル2だ。ヘビーアヘムロックを発見。私のもの。ポップアップを発見。セレクトファイヤーだ。どこそれ？どこそれ？どこそれ？レベル1よ。レベル2だ。どこそれ？ちょ、待って。それどこ？刺したねえけど、それどこっすか？それどこ？あ、そこか。あ、なるほどな。そこか。ありがとう。うん。ネアもこんないらないかな、正直。正直いらないの。回復が欲しい。回復が欲しい。あったー。レベル1よ。うん。治療中よ。バックパックを発見。レベル2だ。大丈夫。速度には影響出ないぜ。うん。すごい、みんなカバン3なんですけど。近距離用だ。すごい。アイアンサイトよりはいいわね。うん。あー、やばい。飲まれる。いや、飲まれるけど、カバンには欲しい。正直欲しい。うん。やっぱね、持ち物いっぱい持てるのね、強いからね。やっぱり。うん。うん。うん。ケアパッケージだ。マジ？あ、ほんとだ。うん。何が出るかな？金バックパックもしかして。回復欲しい。もらっていい？バックパックを発見。じゃあもらおう。3だ。メルシー。うん。金バックパックじゃん。でもこのカバンの中身はね、この寂しい感じ。ガラガラなんですけど。せっかくの、ダブルタップはいいな、別に。うん。この辺りにはいいアイテムがあるかも。うん。ちょっとカバンの中身がね、ガラガラなのだ以外はかなりいい感じです。ほんとガラガラなんだよな。うん。バックパックを発見。レベル2だ。あと1分。リングは近い。傷を手当てしている。あとはあれですね、なんで、閉鎖まで残り40ライトのね、角マガがあると嬉しいかなっていうぐらい。エネルギーアモがいるやつ。エネルギーはね、そう、私はトリプルテイクだから。スナイパーなんでね、まあ、こんなキャリアいいかな。リング閉鎖まで残り30秒。ギリギリがお好みか？いいね。登るの下手すぎへん。ほんとね、でもな、
登るのなんか難しいんですよ、このゲーム、本当に。なんかね、形が分かりづらいから。うん。うん。やった次のリング内よ。やっぱね、武器がもうちょっとな。せめて拡張マガジンのね、ライトの拡張マガジンの青ぐらいが欲しいの。うん。ケアパッケージ輸送中。よあのケアパッケージはゲットしとこうぜ。敵を発見。うん。聞こえたぜ。ちょっと遠いな、でもやるの。やるねと行かないっすか、せっかくだ。終わったか、あれ。終わったくさいかな。新しいキルリーダーの誕生ね。バンガロールのウルトも届かないしね、あの距離だと。あの距離っていうか、上にね、岩場があるから。あっちに敵がいる。え、見えなくね？こっちか。あそこに誰かいるぞ。うん。こっちから走ってくる人とかいない？大丈夫？たまにいるんですよね。いないか。いたぞ。クッキー売りじゃなさそうだ。ええ。そっちかー。これは迂回したいなー、なんか。めんどくさいな、これ。迂回しません？行きましょう。迂回しません？イエスだぜ。で、あとこっちにもね、一応なんかアイテムあるから。中行くのはちょっとあれかな。外側これ回れるかな、でも。これ回れるかね。回れるんか、ここ。回れなかったらどうしよう。回れるこれ？回れるこれ？大丈夫？回れなくないこれ？大丈夫これ？なんかね、マップ上だとね、隙間空いてるんですけど。これ回れない？ちょっと待って。いける。IC かこれ。いける。こんな隙間あるんだ。知らんかった。そうなんだ。あれここって箱なかったっけ？あっちに敵だ。はーい。フェンス設置中。敵がフェンスを渡ったらできるわ。電車がちょうどいい感じに通り過ぎてったから。だからあれですね。フェンス張れるな。電車って多分通ったらフェンス壊れますよね、これ。壊れないのかな？ここ張れないんだけど。ケアパッケージ。これと。フェンスを配置する。なんか半端にしか張れない。わかるようになっている。敵を発見。あっちよ。よし。いや、遠いな、でも。てか、あと5部隊もいんのこれ。多くない？多くないっすか？ちょっと回復が少ないな、これ。
先に建物入りたいですね。なんかせっかく、ワットさんだし。こっちへ行きましょう。行かないっす了解。か？うん。新しいキルリーダー、うん。こっちに近寄らせないようにしないと。いるかなこれ。いないことをね、願いつつ。入れんかった。フェンスを置いた。うん。が完成。シールドセルを発見。なんか伸ばせない。あ、クールタイムが。クールタイムがあれか。どうしよっかな、これ。うん。でもあそこ、おえどっからあ、あれか。あれか。なるほどな。イエスだぜ。うん。フェンスを配置するわ。誰かがここを通ったら分かるようになって。攻撃を受けてる。こっからいけないこれ。あこっから撃てないのか。こっからは狙えないのか。シールドチャージ中だ。来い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 。待って。シールドをリチャージする。警告。リング閉鎖中。やった。次のリング内よ。シールドチャージ中。いぶしてあげる。うん。撃ったのか、向こうに。なるほどな。力入ってくることはないかな。フェンス設置中。うん。完成したわ。スモーク放出。うん。シールドをリチャージ中。外れたか。外れたか。うん。倒してやる。シールドをリチャージ中。あっちあっちか。うわ、マジでこれ。これどこタワーと、あれか、車が入ってんのか。なかなかしんどいな、これ。いぶしてあげる。リングは近い。閉鎖まで残り1分。敵と交戦する。うん。上の人と削っときたいっすねシール。ドをリチャージする。リングはすぐそこ。残り45秒。撃たれたわ。待って。うん。シールドをリチャージする。どうしよっかな。ウルト耐えとけばよかったかも。こんな撃ちようと思ってなくて。撃たれたわ。シールドうん。うん。いスモーク注意。やー、なかなかしんどいな。ここのエリアを偵察しましょう。れうん。敵を発見。あそこに誰かいるぞあっちよ。距離はある。うん。リングが移動してる。急げ。こっちには何がある。戦いがうるさいわね。黙ってもらいましょう。俺の言葉は忘ちょれちょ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 。スモーク注意。やばい、上にもいる。ちょっと待って。ちょっと待って。ちょっと待って、回復しよう、回復。ちょっと待って。誰これびっくりした。なんか後ろから走ってきてるやんと思って。敵を確認。いやー。辛いな。辛い。ちょっと。うん。いやー、挟まれたな。いやー、辛いよ。そりゃ辛いわ。うん。
これは辛いわ。あ、どうだったんだろう、これ。うん。いやー、上いたかー。うん。うん。まだね、後ろから来てなかったらね、まだ、あれだったかもしれない。えっと思って。あ、なんか一人走ってくるじゃんと思って。いやー、うん。うん。まあ、そんな感じで。あれ、今日は、あれか、勝てなかったか、そういえば結局。一回も勝ってないか。まあまあまあ、そんな日もある。そんな日もある。うん。じゃあ、お疲れ様です。ありがとうございました。あと、なんかあったっけ。ああ、そうだ。3D。一応なんかね、割とできてるんですけど、どうしようかな。なんか、どうしようかな。なんか来週のね、日曜日が、実はなんか初配信からね、ちょうど7年なんで、それぐらいのとこでね、出せたらいいな、みたいな感じで。まあなんかね、最低限のところはね、正直できてるんで、まあなんか出しちゃってもいいっちゃいいんですけど。あ、もうちょっとね、なんか綺麗にしたり、なんだりします。まあ残念ながらちょっとね、炎はね、なんかまだ、すぐには作りなさそうなんですけど、まあとりあえずそんな感じで。じゃあお疲れ様です。ありがとうございました。よいしょ。ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。